どうも、もったいないん代表の吉原です。現在、もったいないんでは、コンクリートカンナの方を強化買取中でございます。近場のお客様だけではなく、全国的に宅配買取も行っております。不要になったコンクリートカンナがあれば、当社のホームページにてお問い合わせフォームがありますので、そちらからご記入いただき、ご連絡いただければなと思います。また、LINE の無料査定も行っております。お友達登録をすれば LINE の無料査定を行えますので、ぜひお友達登録の方もよろしくお願いいたします。